はい、こんばんは。これから晩ご飯を作ろうと思います。それでですね、焼き鮭を食べたいと思っているんですけど、今日は電子レンジで焼き魚ができる、なんて言うんでしょう、セラミックでできたお皿、容器がありますので、それで焼き魚を作ってみて、焼き加減また試食して感想を動画にしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。それではですね、お魚を乗せる容器というのはこのセラミックなんでしょうかね、お皿容器ですね。これにお魚を鮭を乗せて、でこの蓋ですね、蓋をしてこちらにある電子レンジに入れてチンするだけなんです。まあ電子レンジに今鮭をお皿容器にのせてですね、生ですよね、これから焼きますよ、入れて蓋をのせて、あとはチンするだけなんです。でちょっと時間の長さがはっきりわからないので、もしかしたら2回タイマーをセットするかもしれないんですけど、実は今朝も焼いてみた、夕べですね、焼いてみたところ、おそらく5、6分がいいんじゃないかなと思います。600ワットの5分で焼いてみたいと思います。ではスイッチ入れたいと思います。3、2、1、0というわけでですね、5分ずっと動画ただ撮ってるだけというわけにもいかないので、5分経ってからまた撮り直して、結果を、ご報告したいと思います。少々お待ちください。よろしくお願いします。はい、ではですね、スタートタイマー5分してから、5分経ちました。出来具合を確認したいと思います。ジュージュいってますね。さて、あれはまだもうちょい白いな、もうちょっと焦げ目がついた方が好みだな。下面はね少し焦げ目がついてるんだけど、ちょっと上側がもう少しなので、あともう少し2分かけてみたいと思います。すいません、半分失敗です。追加の2分スタート。ではまた2分後に結果ご報告します。はい、ではさらに2分加熱しまして、焼き具合どうなったか見てみたいと思います。はい、あ、なんかいい感じだね。いい感じだよこれ。あ、でももともとこっちは焼いてるからね。取り出してみたいと思います。よいしょ。こんな感じ。いい色だよね。
ではですね、焼けたので、晩飯にしたいと思います。電子レンジで焼けた、焼き魚、焼き鮭です。では早速いただきます。焼き具合はどうでしょうか。あ、大丈夫そう。こんな感じ。大丈夫だね。美味しい。グリルで焼いたのと違いを、述べるのは難しいけど、何か他のことをしなくちゃいけない時に晩ご飯や朝食でもいいけど焼き魚食べたいなという時に電子レンジが使ってできると焦がすこともないし、火をつけっぱなしで忘れてしまうような心配もないということはあるので、どうしてもその場から離れなきゃいけない用事ができたり、小さいお子さんがいたり、例えば宅配便が荷物を持ってきたりとか、ちょっと離れる時って絶対あると思うんだけど、そういう時には安全だよね。なんかそういう時に使ってみるのはいいかなと思います。そして、電子レンジで焼いた焼き魚がまずいとか食べれないとかっていうことは絶対ないので、時によって、そういう方法もあるということを知って、使ってもらえたらなと思います。はい。では今日は電子レンジで、魚を焼いてみたです。どうもご視聴ありがとうございました。美味しかったです。この後続き焼き魚の続きをして食べます。じゃあねー。